夢があって今日は何時だ今。もう10時ぐらい。遅めの出発。眩しいであったかいね。最初寒いかなって思ったけど。目つぶって喋ろう。いいね。イエーイ。今ウォーミングアップ見てウォーます。ミングアップ楽しいです見えてません、何も。今日も楽しんでいきます。かわいすぎるじゃねえか。 Let's pray for 移動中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 。当たるかな。黄色ね。黄色ドキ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 。黄色黄色。辛そうな匂いする。いいだな。もらいました。イエーイ。ファンになりそう。寒いです。もう帰りまーす。最後のね、締め。じゃあねー。バイバーイ。また1年後。わ、すごい、見て。やばいやばいやばい。ねえ、取れた。うん。狙ってんだよ、上から。アウト。10円クレーンゲーム対決1個目。お花のクリップにします。はい、100円で10円クレーンゲームチャレンジいきます。1回目。取れるかな。弱っ。弱みチャンネル。入れたのにさ、できないんだけど動かない。どうやってやるの？スタートボタン押したのにさ。いきます。ここにします。来い。取れない。もう一回いきます。私これ欲しい。ピンク。スタート。取ります。絶対取ります。はい。キャー。キャッチャー。取れた。2発目。イエイ。取れた。うまー。かわいい。これ馬ついてんの知らなかった。全部馬ついてるの？馬ついてる。
様。うわサラちゃん1回で2個取れた。やば。ピンクでお願いします。ないよ。じゃあ水色。あ、なるほどね、端っこをね。来い来い。最高。イエーイ。じゃあサラもなんか取ってあげよう。あ、20円だ。ラスト20。何色？なんでもいいよ。動かない。また。あ、20円だ。じゃあ紫。じゃあここ行く。そこね。じゃあ行きます。ピョーンと。これでした。取れたのはエグ。なんで持ってんの？これとこれとこれでした。俺私のそう。うわ悔しい。負けた。数は大きさは勝ったかも。やだ。とかにしようかな。これにします。ねえ、また10円飲まれた。じゃあなんかじゃありがとう。ああげる。こんなにいいの？うん、4つ4つ。すごい。私イエーイのさ容量いっぱいになって何も動画撮るの。ナンパしてます。うん、うまいよ。関節キスしちゃった。関節キスしちゃった。宮崎最後のグルメ、一緒の黒ラーメンいただきます。じゃあね、宮崎バイバイ。